本さとよです。実は特能に丸々がついている日ハム覚醒選手2選手紹介していこうと思います。まず1人目、横尾選手。高弾道のミート56、パワー69、走力63、そこまで高い数字ではありません。守備もファーストと突すればセカンドサードもできるんですが、捕球スローイングが低いと、まあ使うなら DH か代打ですね。ただ特能になんと広角打法があるんですよね。しかし使ったことある人1回も見たことはありません。2人目 2016C2 の大野選手。低弾道のミート63、パワー62、走力61、まあ打たせるのはきついですね。守備は日ハムのキャッチャーの中では非常に高い方ですね。適性も裏捨ても安定してますね。そして特能の2個目になんとラインドライブがあるんですよね。しかしね、日ハムのキャッチャーは近藤選手というもっと上位互換がいるので、使ってる人もいないんじゃないかなと思います。その他の日ハム覚醒選手はこちらの動画でまとめたので、ぜひご覧ください。では。